やばい。めっちゃベロ痛い。やばいね、ほんまにやばい。めっちゃ辛い。口の中まだめっちゃ痛い。辛すぎる。辛い。怖い。なに。やばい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 。やばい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 。え、なにこれ。え、すご。辛。え、すご。ありがとう。誕生日ケーキが飛んできたんですけど今。マジ？誕生日月だからってこと？え、すご。そんなん知らんかった。知らなかった。え、なんかバグってる？なんかバグってない。お連れなー様ー。今日かいね、失礼よー。え、かわいい、クラッカー汚していいよー。マジで、もう辛すぎてやばい、ほんまに。好きすぎて辛い。かわいい。え待って、かわいい、なにさっきのバルーン。にゅーん、かわいい。え、クラッカーかわいい。んー、クラッカーやな、これ。クラッカーか、かわいい。うん、こんなんじゃないです。こないだこないんって言っとったから。汚していいよー。誕生日おめでとう。誕生日じゃないけど。え、さっきバースデーケーキのギフトが可愛すぎてこうやって見てたらなんか通知がちょうど来てもて、違うアプリに飛んじゃって焦った。え、今日は目玉焼きは黄身を潰しました。黄身をプチュって潰して、で、なんか黄身を平べったくして焼いた。なんか蓋、かわいい。風船、かわいい。え、マジこんなかわいい。めっちゃかわいいやん。かわいすぎですね。え、それな、全然あれやけど。うん、コーヒーで辛さから、からがる、ん？和らぐ。和らぐらしい。なんか、もう辛すぎて、携帯で調べようと思った。え、かわいい。え、なにこれ。かわいい。待って。初めてやからさ、誕生日の月が、よかった、続けといて。あ、配信続けたのは分かるね。かわいい、ピンクで激かわやん。誕生日、ずっと誕生日月がいいねんけど。からからやばい、口痛い。今日眉毛描いてないねんの。かわいすぎー。え、なんかさ、風船もかわいい。目玉焼きあの後潰した、一回。一回っていうか、なんかお箸でプチュプチュってして、で、なんか平べったくして、それな。背景変わってないのに。うん、まだ早い。全然誕生日じゃないのに。もうなんかここら辺まで痛くて、さっきまで。もうなんか痛いっていうか、なんか熱くて。え、ちょ、なんかさ、あれだけ変わったところあるねんけど、みんな気づいて。だいぶ変わった気がする。え、だいぶ変わった。今日自撮り送ってないよな、一回も。
食ってないやんな。19歳に1枚、早い早い。え、かわいい。何？かわいすぎ、かわいすぎる。それな、ピンク嬉しい。やっほー、クラッカーとかあるんや。クラッカー、クラッカーありがとう。クラッカーハッピー、クラッカーハッピー。かわいい。真下に行ったけど、行った。え、かわいいですね。風船かわいいね。かわいいね。かわいいよ。金魚とクラッカーが。なんか唇赤、青くない？なんかアイス食べとうからかな、寒い。ちょっと爪も紫な気がする。誕生日はまだだけどね。前後。やばいやばいやばい、ちょっと待って、コメントが。全然違うよね、わかる。雰囲気とかさ違うやん。でも雰囲気変わるぐらい変わってる気がすんねんけど。全然シーク飲めなかった。えー、マジで。なんか眉毛描いてないってさっき言ったやん。エクボないんですよ、私。エクボなくて。まつげかわいいよね。お辛すぎて、なんか。ほら。誕生日じゃないんですよ、今ね。けど、誕生日好きなんですよ。だからギフトが飛んでるわけですよね。前髪じゃない。アイライン今日描いてないねんな。今日アイメイクしてないです。今日の卵の料理名は、味付けとかマジでないけど、目つぶしでいくわ。黄身をわざわざ、わざとね、なんか潰れたとかじゃなくて、わざとお箸で潰して蓋するのがめんどくさかったから、火を通すようにしたから。そう、わざとです。触覚じゃない、触覚じゃないでやんす。寒っ。消化薬じゃなーよー。え、最近トリートメントを毎日変えてる。毎日じゃないけど2種類あって変えてる。まつげ可愛くない？シャワーケースはまだ変えてないけど。え、まつげすごい分かったの。ペロってやるの気になる、気になりすぎな。え、じゃあせえへんわ。せんとくな。一旦チーク違うけどね。一旦まつげでした。エクボ描くか。ここらへん、ここらへんか。エクボある人とない人の違いってなんなんやろな。なんでレナないんやろ。なんでレナないんやろっていうか、ない人なんでないんやろ。顎は関係ないでーす。一安心。ヘアの模様替えはしてない。声変わりはしてない。
目つぶしで言っとくわ。君？君？君って言わへん。なんて言う逆に。君江さんの君ってこと。うん。蓋するのがめんどくさすぎた。かわいい。してるよー。英語視線よん。全然決まってないし。でも卵はどっちだろう。白身の方が確かに。でも白身ってすぐに焦げてなんか味が苦くなっちゃうから、それはなんか嫌やねんな。焦げてなかったらいいんですけど。そう、下まつげも、え、なんかあのもう松葉してもすぐに崩れちゃうし、なんかもう何なんかあのめんどくさくて、かきれなメイクしてマスカラ塗るのがめんどくさくて、はい、卒業しました。ちまつげ卒業しました。ありがとうございます。結婚していよー。今月もよろしくお願いします。やっほー、やほやほやほー。ぶーちゃんいる、こっちに、こっちにいます。いつも可愛いよ。この前劇場行ったけど、その日かけれないなかった、かけれないなかったですか。何の時に公園行ったんだろう。まあ基本いないことの方が多いですよね、多分ね。制服の目がね、少ないっちゃ少ないから。それのあれのめっちゃな、なんか苦味っていうか、なんか敏感みたいな、よく言われる。なんか、なんか味とかもなんか、え、なんかあのなんか調味料入ってなんかあのなんか草の調味料とかあるやん、なんかあの薬草とかなんか薬草みたいな、なんか調味料みたいな味せえへんみたいな。え、ワンピースのさ入浴剤さ、あれなめっちゃついこないだなんよ、なんか発売されますってなったのが。でコンビニに売ってるはずやし、まあコンビニ以外にもっとね限定じゃないねんけどさ、ずっと見とるのになくて、あれもうめっちゃさずっとさ欲しすぎて、もう流れてくる動画、あれのね流れてくる動画に全部ハート押しそうから、いつか見つかるやろうなって思ってるのにさ、なんかコメント欄とか見てもどこに売ってますかみたいな、なんかコンビニですみたいな、ないんだよコンビニに。え、もうめっちゃいいねんなあれ。下まつげなんかあるの？え、下まつげってあるでしょ？ない人いるんですか？逆に下見て分かった。メイクするのはあんま好きじゃないけど、けどさ、なんかめんどくさいのはめんどくさいけど可愛くなれるからいいよねって感じ。じゃあ、まつげじゃない。なんか松葉ってさ、なんか毎月みたいなイメージやん。やねんけどさ、なんか、毎日っていうか、もう1ヶ月に1回じゃない、あ、毎月じゃなくて、1ヶ月に1回じゃなくて、なんか、結構、なんか、あれなんですよ。なんか、めんどくさくて。あとなんか1ヶ月経たへんうちにさ、もう行きたくなるねんな。ちょっとバサついたらすぐに行きたくなるから、松葉に。寝かしていよー。大桜どうだった？え、マジさ、大桜がマジで一番うまいから、うまいとか言ったらお母さんに怒られる。おいしい、おいしいです。え、納豆はマジで苦い。え、納豆苦くない人ってさ、どういう味したの？どういうベロしたの？ほんまに前劇場行ったらかきれない逆ね、
え、なんかさ、あの薬草っていうか、あのなんか草みたいなあるやん、パクチー、パクチーとか。杉薬局行ってないわ。え、明日絶対行くな、明日絶対行くわ。でも公演か、明日公演やもんな。絶対行きます、明日。お風呂ね。え、最近はお風呂に入ってるから、え、あとあのちゃんと入浴剤も買って入れてるから、マジであれあれはなんかテンション上がったんやけど、けどさ、買ってないからさちゃんと買いたいのにさ、ないねんな。あれ、下まつげはなんかめんどくさくて、なんか束感を作るのがなんかここにつくんですよ。涙袋のこの生え際にマスカラがついて、もうそれ毎回こうやってピュッてやるのは取れないんですよね。それがめんどくさくて結婚して、結婚していいよ。あ、リップない、リップないけど、え、マジで見て。でもさ、なんか左目なんかちょっとパンダみたい。なんかさ、あとさ、あれの、なんか今日逆さまつげみたいな言われたんよ。目頭の方だけなんか逆さ、上向いて生えてますねみたいなだからなんか上向いて生えてるから綺麗な、可愛いでしょぽいのが、ぽいのいた、んだから、だから明日の公演は私は美容液だけです。イエーイ、マジで楽、ほんまにマツパン仕立てと、仕立ては別に楽なんよね髪の毛も確かに1ヶ月でも、いい、確かに1ヶ月。え、苦くない、納豆苦いよ。逆にレナがおかしい、マジで。マジ、え、なんかパクチーはまあまだわかるやん、なんか入っとって、もうすぐわかるじゃんね。目楽しみ、制服の目ね、楽しみです。大桜マジで美味しい。え、な、ほんまにお願い、みんな行って、めっちゃ美味しいねん。卵も美味しいでしょ。家系大好きですけど、家系で一番もう美味しいの大桜ですから。でもなんかちょっとなんか大桜はなんかあのなんか油が苦手だなっていう、なんかラーメンのなんか家系のやつが苦手だなって人は渾身屋がおすすめです。はい、行ってください。どっちもめっちゃ美味しいマジでレナはなんか大桜のラーメンはマジで一人で食べれるんやわ。完食できるんですよ、美味しすぎて。これ見て、今日買ってみたけど、なんか美味しかったけど2個しか食べてない。タバカンまつげタバカンタバカンね。リップやばい、色なさすぎて、すいません、つけます。うん、逆まつげ、結構せいよー。でも前確かに大桜食べれてなかったわ。なんか追加しすぎたら食べられへんねんな。卵はまあまあいけるとして、ほうれん草もなんか、レナは卵はまあ追加せえへんねん別に。ほうれん草は絶対、海苔も絶対やねんけど、なんか多い、多すぎて結構お腹にたまるんですけど、食べれる時の方が多い。
ても。え、それな、知らんかったんよな、自分が逆さまつげって。逆さ眉毛なんなん今のテンション上がり方うん、覚悟、それ覚悟いるね。かきれなさい振るのは確かに覚悟いるよね。確かに。じゃあ目を塗るの一旦やめた一旦やめてみた、塗るの。うん、いや、まつげ注目してんけど、なんか まだマツパが残っとうからさ、なんか全然バサバサって感じ。いやね、納豆って苦いよな。時間がないに入りたい。パクチーってどんな味だっけ、わかんないけど、めっちゃ大桜ラーメン屋さんです。大阪にないんかな、関東っぽい。うんうん、え、マジさ、家系の海苔とさ、ほうれん草ってマジでさ、もう世界救うで、あれマジで。え、海苔増やした、あとほうれん草もけど、結局なんか2、3枚ぐらい食べられへんくて、海苔お腹いっぱいになってもてお兄ちゃんの奥さんにあげました。え、リップないのマジでやばない、色白すぎて。おやすみなさーい。うん、ほうれん草マストだよね絶対。お疲れー静岡なんだ、いっぱいあるの。え、でも結構あるよな、全国あり、ありそう。大桜よりある、あるっぽい。え、ご飯な、え、でもご飯は食べへんかも。確かに確かに、あっさり系の方がいい。え、全然食べるで、のりだって2、3枚だけはもうあげたの。のり玉とほうれん草。ほうれん草、ほうれん草。そう、もともとラーメンあんまり食べへんくて。で、なんか別に嫌いじゃないけど、なんかラーメン屋さん行ってもラーメンを頼まへんみたいな。けど家族が、ラーメン屋さんに行きたいって言うからついていくみたいな。生誕祭で振るだろうか明日は。生誕当たるっけん。うん、分からん。大桜どこにあんの？明日の声初レナなの？ガチ？リアリ？マジで？ほんまに？ほんまに言ってる？納豆苦いやん。え？今日マジメイクやばい、してなさすぎて。リップ塗ろう、恥ずかしいわやっぱ。え、でも今試合行くなら絶対大桜です。レナは明日公園か、今日洗濯回そう。沖縄、へえ。神奈川結構あるんですよ。
どう食べるのが正解？え、麺と一緒やん。え、違うねん、なんか海苔っていけそうやん。だからレナもな頼むねんけど違うんですよ。あじゃーん、もも。一旦コメント戻るな、荒れる前に。パクチーヌードル、へえ、そうなったん。リップ塗りました。なんかはみ出てる。え、ほうれん草絶対増やして、マジで。かわいい、してるよ。マジ美味しい。家系って結構少ないよな、なんかめっちゃ美味しいのに。家系行って、みんな。え、メイクレシピあれが完成やで。あれが完成ですよ。はい、絶対需要ないやつに時間をかけすぎた。え、でもマジめっちゃ早くない？みんなめちゃくちゃ時間かけたらしいねん。やっほー、小池の話。今が何週目だ？一週目ですよね。無視。無視した。ラーメン屋でチャーハン、ラーメン屋行ってチャーハンにスープとかたまに食べる人たまにいるよね。たまにいるよね。草ってやめてよ、レナちゃん。もチャーハンもあんまり好きじゃなくて。そうなんですよね。やり、いや、サイリウム触れない日とかないから。言い訳の日だから、それ。言い訳だから。やり。納豆ね、苦い気がする。レナは。うんうん。大桜行って。いろいろ出てきた。とか言われと。とか言われてます。やがして、やがして。ね、これが A 賞で、え、違うっけ。AAB やったっけ。でもルフィも A やった気がすねんな。え、これで絶対 A やねん。けどゾロは B でした。 B。 モモは分からへん。 A かなです。家族が増えました。家族です。これ3人4人暮らしです。もう一回ありがとう。塗ったからね、血色が。うずらの卵のラーメンは分からへん。食べたことないかも。見たことない。吉村屋ないです。行ったことない。美味しそう。え、なんかブログかなーって感じ。載せるならブログじゃないって感じだけど、迷ってる。え、でもさ、あれ番号書いたら大体わかるくない？あれ、え、レナのメイクレシピ大体わかったくない？あれ、え、結構わかるくない？あれ、わからんか。神奈川12店舗もある。お得意のやめて。口滑らせ。え、でもなんかみんなが思ってるよりって感じが、うん、みんなが思ってるよりって感じですね。これ以上聞かないでって感じですね。うん、
え、なんか最近ラーメン屋さんにもポテトがあるところがあってです、ですです。違う家系、え、なに、え、じゃあ逆に教えてよ、違う家系教えて。え、レナ家系ラーメンめっちゃ好きやから教えてよ。え、大桜マジで全国出した方がいい、マジで美味しいからマジでうまい、一番美味しいから家系マジうまい。え、ラストワンは確か、これのラストワンはなんか桃の好きやから、なんか A とあんまり変わらんやつですね。変わるけど、私物プレゼントよ。うん、違うよ。なんかあの、だってさ、ファンの人ってさ、なんか結構なんかちょっとしたところとかでもさ、なんかすぐ特定するやん。だからなんか番号と写真ぐらいでなんかあの特定してくれるかなって思ってさ。思いまして、山岡屋はたまにしか行かへんな。たまにです。え、待って、言ってくるな。あのおばあちゃん家行った時に言ってきます。あとおばあちゃん家の近くにめっちゃ、これ言ったわ前に、めっちゃ美味しいカレー屋さん、ナンのカレー屋さんがあってマジで美味しくて、けど前回行けへんくて、限りの店長でいいの そう、え、美容液特典してくれたん、もう特典して、あの美容液は公演のリハ終わりに顔洗ってあれつけてメイクするようです。朝は違うやつ他の人名前入っとんな、めんどくさすぎて名前が、特定扱いでしょ、特定してくれるでしょ、だってもういい、あれな、いい意味で、いい意味で特定してくれたら嬉しいなって感じでもさ、応援企画に行ってみんな 言ってくれたね、返信でなんかまとめてもらおうみたいな言ってたけど、あの世に出てないからさ、あげるにもあげられへんよなっていう。そうなんですよ、あとは頼んだができない状況っていうね、それは苦しい、苦しい状況であるね。そうなんですよ。え、何、何稼働、食べやすいんだ、重くないってことか、あんまり。なんなんですよ、なんなんカレーなんですよ、なんなんですよなんなんですよね。え、マジ関西弁っておもろいよな、なんなん、え、言う、関西弁じゃないかこれ、違うか、なんなんが関西弁かなんなんですよねは言うか、はいはいはい、そういうことね勝手に解決、勝手に解決でした。そう、バブルで置くとから、なんなん、なんなんですかもう言うか、確かに。え、ほっぺ痩せてないです、全然。なんなん、あんたなんなん、そう、なんなんですなんなんですよ、なんなんそれ、だからなんなんですよえ、絶対さ、日本語が一番むずいと思うわ。
こんなん聞いとったら。多分。え、全然なんか写真があったからこれにしようって思って適当に選びました。なんかシーホルダーの結構手前にいたから、あの写真がメロン持ってる。笑っちゃった笑っちゃいました。え、なんもそこのお店なら1枚食べれるんですよ。マジでなん食べきれたことないとか、ラーメン食べれない、1杯食べれないとか言う人はマジで言ってほしいけど、カレー屋さんは言えないんですけど、マジで言ってほしいって言あかんか。マジで美味しすぎて、美味しいよマジ。てかさ、あのメイクレシピのさ写真さ、あれの送ったくないと思ったの。送ってないっけ、送ったかなと思ったけど送ってないか。どっかであれかな。え、でもチェーンかな、チェーン店か調べとくわ。またそしたらマジでみんなに行ってほしいぐらい美味しくて。なんてさ、でも大きいけどさ、なんか結構こうなんかちっちゃくなるやん、綿菓子系なんか潰したらさ案外ちっちゃいかなみたいなって感じですよね。え、なん5枚やばない。インド人やなん食べないの、これ豆知識これ豆なんてそう訳す人初めて聞いたけど、え、ほんまにマジで。でも確かになんかご飯系やんな多分、それは思った。なんもう美味しい、カレーもどっちも美味しいね、どっちも美味しい、マジ美味しい、どっちも美味しくて、人生で一番美味しい。え、マジ行きたい、行きたいよ、なんのお店行きたい、行きたいな。平本店見たことなかった。いやけどえ、なんかレナ的にさ 100% 送ってるなって思ってあの写真を選んだんやけど、送ってなかったみたい。危な、消されてなかった。え、なんか綿菓子系なんかわかる、なんてなんか潰したら結構こんぐらいになるやん、綿菓子なんか潰したらもうこうこんなのあるから、なんか一緒の感じ一緒の感じ。え、しかもさ、なんてさ、なんかできるのめっちゃ早くない、あんなに大きくてさ薄いからかね、あの写真で何送ったと思ってたな、送ってないか、怪我してピヨーン、本気でギュってしたらな、結構さ大きいけどさ潰れそうやんな。えらい食べへんな、ナンがあるカレー屋さんで。インド人じゃないってこと、でもカレー食べると国があるってことやんな。でもなんかカレーって国によって違うんやろ。レナはインドカレーか、あの日本の普通のスプーンで食べるカレーの2種類かと思ってたんやけど違うらしい。日本のカレーってよく言われてるよな、日本のカレーって普通のカレーなんじゃないって思ったけど違うらしいです。ゼロカロリー、元のやつ、元のやつはまたどっかで出没する気がする多分え、作りかけたけどめんどい。え、なんで作って、え、作ってよ、え、作って、え、作って、作って、作って、え、わかりやすくやったやん、番号もやって
え、作ってよ。幕張の近くなんや。行きたいな、普通に。57ありがとう。わかんない、実家のルーが何使ってるかわからんのよな。そうなんですよ。いや、あれ一応完成ですけど、なんかだってみんなが作ってくれた方が嬉しいやん、こっちだってこっちだって嬉しいやん、みんなの方が、みんなが作った方が作ってよ、なんかなんかの写真で作らせるわ、みんなに、みんなに作らせます。バーモントカレー、わからへん、何作ったんやろ。可愛かったよ、おやすみなさい、おやすみ、ありがとう。あれで完成、だって番号やったやん番号01とか書いたからさ、わかるかなと思ってでもレナはさ、自分が作ったやつさ、なんかわかってるけどさ、みんなはさ、写真と番号だけ特定してなかったことや、めっちゃだるいよな、そんなんだったらうん、作らせる。ほんまに特定して、 Google 先生とともに。オープニー、バイバイ、またね、おやすみ、あれな、ありがとう、おやすみ、また明日ね、それな、おやすみ、カレー、おやすみ。カレーの写真載せといて、ラーメンでもいいよ。バイバーイ、ありがとう、特定班のみんな、バイバーイ写真ありがとう、おやすみ、バイバーイ、コメントしてね、ありがとう、おてらー、おやすみ、おてらー、おやすみ、バイバーイ、おやすみなさーい、バイバーイ、おやすみー。